するしない？どうも、いなたあいこです。今回も MJ シーズン2サンマを打ちたいと思います。もう3人集まってます。よろしくお願いします。ここまでビンゴのラインはゼロ。一向にビンゴって言えません。そろそろ欲しいビンゴ。プレイヤーは親です。私はチーチャースタート。おお、いいよ。プレイヤーのハイパイについてどう見ますか？なんか華やかよ。来た、ドラが来たぞ。一体どんな戦いが繰り広げられるのか。なんか元気。ドラが来たぞ。ほんとよ、ドラが来た。トンかね、チュン重なってくれればそれはそれで嬉しいので残しておきます。ペイも薬杯か、ヒーソーにしよう。トンが1枚、チュンとペイはションパイです。いらない、いらない。キューピン、これでいいシャンテン。枚数でいこうか。トンコン出てるから2役ですけどね。あー、これは素直に行こうか。チュンかペイかね。イーシャンテンだもの。あー、もうペイ切ろ。いい、十分十分。すごいいい形。いいよ、すごいいいよ。あとはテンパイって、そしてリーチをかけたいよ。頑張れ。ここはこいつ落とし。違う、全然嬉しくない。換算ピンだけ全然嬉しくない。取る、取らない。パースを切るっていうのもあったけどね。もう換算ピン投げはもう全然嬉しくない。あ、こんにちは。こんにちは、換算層。こんにちは。うん、換算層。うん、違う。取らない。炭素出てる。これは取ります。リーチ。どうなることかと思ったけど、今回ね、よく見るとね、ソースが安くてピンズが高いんですよ。つまり自分でね、積もるしかないかもと思ったら、いました、一発も。これは大きい。2回テンパイ崩しましたからね。おお、リーチ一発積も。赤ドラ。嬉しい、ハネマン。インパチ決まりましたよ。これは大きい。欲張った甲斐があった。トン一曲、一本場。ドラはローピン、プレイヤーは親です。ドラ一枚。先ほどは。ソースいっぱい。でも止めない。これで4シャンテン。リードしましたね。さあ、ここからどう打ち回していくのか。いいピンから行きましょう。これで一歩前進。ここから何を引いていくか。トンはまだ残して。ここはスルー。欲張用のどれかからね、ちょっとパラッと切っていきます。適当な感じで。ニーソー嬉しいね。キンキロ。これでリャンチャンテン。ここからが腕の見せ所ですよね。感動層のところがね、もうちょっと形が豊かになって、こうわーって横に広がるといいんですけど。あ、なんちゃだ。仕掛けてきましたね。でもまだね、見てな。トーン嬉しいよ。このトーンは泣きます。トーン泣いてダウーソー。さあ、このトーン負けじと動き出した。これでリャンハン確定ですね。イシャンテンよ。下茶さんはソーズかな。各社どのように欲張りスタイルで今目いっぱいですからね。自分が親、頑張りどころ。地位がないからね。お、下茶ポンだ。シャーは役は聞いてないですね。各社相手の出方を伺っているのか。ヒラ、テンパった。テンパしました。テンパしました。スッチーピン、スーピンが2枚切れ。よー、積もった。これは嬉しい。素晴らしい引きを見せた。2曲連続上がりを決めた。思い出のチーピン。勢いが止まらない。ドラ、さあ、さらなる加点に成功しまして6万点。どこまで伸ばせるか。プレイヤーは親です。私まだ親。先ほどドラ1枚、3シャンテン、2ワンコ。かなりいいんじゃないですか、今回の。でも役配の重なりのが嬉しいので、キューピンから方針が定まってきましたよね。
素直に想像にくっついた時は自敗切ります。間が静寂に包まれている。違うな、これはね、ちょっと普通は自敗切った方がいいかも。ここはドラを引いた。いいでしょう。これで吐く泣いてサブローピンとスッチーピンの二度受けとか言ってたらもうこれでイーシャンテンだ。ちょっとツモがいいね。ストレートにして。ああ。とここでリーチだ。トップ目だから無理はしないんじゃないかな。いや無理 しなくていいんだけど、手がいいから戦う。これは思わぬ失点。もう上がっちゃったんだ。リーチ赤ドラ。はい、いいでしょう。もうね、自分がイーシャンテンの後継ドラドラですからね。よかばってん、よかばってん。プレイヤーはシャーチャです。プレイヤーが何を引いてくるか注目ですよね。サンシャンテンでいいですね、今回も。チュンツがもうすでに、デッキメンツ2つ。薬牌が重なったらもうポンってしていく感じですね。あ、これも嬉しい。何か重ならないかな。先ほど切ったばかりの牌。トイメン、ここは統一落とし。残すか、1行きますか。お、もうドラ出てくるんだね。早いですね。場は膠着状態だ。あ、親にね。ここで仕掛けていった。お、トイメン、9ピンポンだ。ピンズ激しい空中戦になった。ひなた、つぼ番が来ない。ほんとひなた、つぼ番が来ないんですけど。いや、ちょっと待って、もうつぼ番来た時にほぼピンチみたいな状態で来るじゃないですか、これ。全然嬉しくない。今、一歩交代のダレアンピンですね、私。お、いいピンポンだ。ピンズを仕掛けた。あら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 。大変よ、世の中。しもちゃん、ドラが被ってしまった。ドラが被ったね。でも私も切らせていただこう。トイメン、捨て牌にチュンチャンパイが並んでいる。いや、違和感だよ。だってピンズの5、4、4ってね、手出して切ってるですよ。ひなた、あれもうおかしいでしょ、完全に。止まってるわけじゃないさそうでしょ。ってことは、ですよ。ひなた、いいシャンテンだ。え、ポイントじゃない、安いやつだ。レンチャンですよ。レンチャンを赤一。ね、一番高くなるようなやつには避けてたんで、まあいい、しょうがないでしょう。いいやいいや。トン2曲、1本場、ドラはウーピン、プレイヤーはシャーチャです。お、光った。最初にプレイヤーのハイパイについてどう見ますか。これは速攻かな。ね、これ速攻ですね。ちょっと親に連チャンさせちゃったんで、私しかも2曲連続打ってね。ペイはションパイなのでね、とりあえず様子見ですかね。ソーズかピンズのね、くっつきどっちも見てるから。重い空気。さあ、この範囲に反応。ここは泣くならトンから。いい、そうか、ペイ切ってソーズ。さあ、この牌はどこも我慢した。三ピン切ろうかな。ひなた、あっという間にいいシャンテンだ。ちょっと染めも見た感じですね、今の一打は。トン本一の残球だったり、あとは赤きてのマンガン。誰が一番最初に仕掛けるのか。リーチ。おっと、ここでリーチだ。トップ目だから無理はしないんじゃないかな。果たしてここを仕上げるのか。これはトイメンの現物ですよね。頑張りどころじゃなくて、体感ね。ハック、突っ張っていった。一ピンも通りそうかな。三ピン切ってて数ピン取ったんだけどね。ここでも仕掛けない。ここが問題よ。あそこが追いかけてくるので全然私にとって嬉しくなくて。ツモか。ツモ。ああ、もう。ちゃん、これは強烈なツモ上がりだ。連チャンですよ。あ、カンチャン。マンガン。これでまくられちゃいました。トン2曲、日本版、ドラは。いや、熱い戦い、燃えますね。頑張ろう、こっからよ。トップはシモチャです。
トップとはさほど気にする点差ではなさそうですね。停泊は仕掛けていきます。一体どんな戦いが繰り広げられるのか。どこからでも仕掛けていこうかな。いやー、カウンソーかー。この前にここはスルー。 E1 だけはなと思ってたら E1 から出ましたね。いやー、ソフズが1258っていうすごい微妙な形なんですよ。これでリャンチャンタイム。ここからが腕の見せ所ですよね。赤嘘を使いたいなって思ってたんですけど、チョン切りたくないな。大三元あるもん。よいしょ。最悪ね、もうね、ポン赤嘘をね、なくなってもちゃんとはでいいよ。もうストレートに引けるかな。次のテンパイは取ります。取るけどチュン重なったりとかしたらダリアンスをしようかな。さあポン、ヒナタここで泣いてきた。欲しかった牌がな。ヒナタテンパった。ポポポポポポポ。リーチ。あっと、ここはね戦います。オヤリーなんでね、いきます。注意が必要ですね。勝負どころだと思っていったら上がれた。よかった。親のリーチを蹴りましたね。はい、ひなた、これでトップに浮上しました。お見事。ちなみにね、ペイが出てもね泣きますね。ヒーソー短期とかに変えちゃいます。トン3曲、ドラは9番、プレイヤーはなんちゃです。出てたかな、ヒーソー。今ちょっと分かんないけど、最初にプレイヤーのハイパイについてどう見ますか。トイツが4組ありますね。チートイツ狙うかな。さあここからどう打ち回していくのか。チートもあるね。普通のチートイツだね。ひなた、あっという間にイーシャンテンだ。今ね、あと一息です。あのドラ表で見えちゃってたんで、そのまま切っちゃいました。先に町としてね、結構チートイツ使いたくなる。この範囲に反応するか。そうなんですけど、トンさんか、トンさんか。場は膠着状態だ。できればなリーチ打ちたいな。序盤から手が止めません。さあここはスルー。止めません。役牌しもちゃん、ドラが被ってしまった。これは先ほど切ったばかりの牌。ようやく引いた。微妙ですね。ひなた、テンパった。あっと、ここで仕掛けていった。ドラが2枚見えてて、止まってるわけじゃなさそうな親のウーピンポン。場に緊張感が漂っている。ここも我慢した。なんかね、違和感感じてると嫌なんだよな。チュンは誰かが持ってる。上がりきることはできるのか。何に前切れで。ここでも仕掛けない。短期は自由ですか。チーピン待ちありだな。ロン、おー危ないじゃん。これは思わぬ失点。チュン危ない。レンチャンですよ、レンチャン。トイトイした。今のはちょっとラッキーだった。私がチュン危なかったのに通って。この3曲連チャンですって。怖いね、なんかね。ここからどのような手になるのか注目ですよね。手が落ちてきた。一体どんなドラマが待ち受けているのか。そして足痺れてきた。私の足痺れてきたけど大丈夫かしら。いてこれは先ほど切ったばかりの牌。合わせちゃいます。並べよう。ここはドラを引いた。普通の目ができましたね。トンが通ったのでトンかな。これで一歩前進。ピンズの形がいいですね。10番ドラか。重なれ。重なれ。重い空気のまま場が進行している。数
重なれ。これでリアンちゃんで方針が定まってきましたよね。ならないね。もういいかな。ペイは安泰ですか。そうなんです。あっとここで仕掛けていった。あ、つもぎりが続いてしまった。 Q1 親が聞いてくれた。おっとここでリーチだ。トップ目だから無理はしないんじゃないかな。果たしてここをしのげるのか。これは華麗な打ち回し。戦う相手じゃないんだよな。2着目このここはスルー。 Q1 完全に対応しますか。ここは一歩後退。ちょっとねドラ打ち切れないし。落ち着いてます。本当に落ち着いてます。頑張る場じゃないですもんね。アドラマチが。ひもちゃんこれは強烈なつも上がりだ。まあうまく打たれてしまいました。リズムドラドラ。ああ盛り上がる。すごい曲数今回多いかも。ドラはリアンゾー、プレイヤーは親です。やっと難入ですよ。日向現在のところトップです。点まだ横に伸びた感じは悪くない。それでは対局の模様に注目しましょう。点差がね近いんで2着目と3まで考えるとね、この7、4差はここから何を引いてくるか注目ですよね。できそうならね確定したいんだけど、有利な街にしたいですよね。点は微妙でしょ。ここはスルー。幻想ドラでこれは先ほど切ったばかりの愛。リーチはね打たないかな。この変化は嬉しい。ちょっとソーズのもっと伸びも気持ちや。ここは問い通だし、ソーズ安くなってきた場に。さすがにこっちかな。赤入りだし気持ちや。ソーズを連打している。幻想切ったよ。換算ピン残して3ピン入ったらリーチ。ステハイにチュンチャンパイが並んでいる。だけどリャウンソー入っての換算ピンはリーチする気ないです。あーダブなんね。2枚目ここも我慢した。ポンかな。シモちゃんここで泣いてきた。さっき言ってたやつ。ヒナタテンパった。ちょっとねもうチューンは切らない。あスーピン手出しで出てきたね。あ危ない。さあ引いた。これでテンパイリーチ。おっとここでリーチだ。プレイヤーどうするんだろう。果たしてここをしのげるのか。3枚目パスを切ります。ええー、これは思わぬ失点。まあうまく打たれてしまいました。はい5200。うん2曲ドラは初、プレイヤーはシャチャです。日向現在のところトップです。このまま逃げ切りたいところですね。ドラドラじゃない。ウーシャン点することができるのか。何にもう接戦。もうちょっとね前の曲の反省をちょっと後でやろう。今これが大事だから。これで一歩前進。ここからがリアルでねこうやって放銃した後もね結構気にしちゃうんですよ。ひなたいきなり仕掛けていった。気にしちゃうし。これでだいぶ楽になりましたよね。振り返っちゃうんですけど。方針が一回忘れよ。もういろいろあったいろいろあった。ひなた波が来ている。ここから何を引いてくるか注目ですよね。今待ち悪くないなと思って今ね安全度とどっちも含めて残してます。契約はい引かれた。おーウーソーポン。ピンズが高いね。対面ソーズを連打ここで言わん。チーソーが2枚目、パーソーが2枚目かな。シモちゃんここで泣いてきた。テンパストレートに引いた。いいや、ロッキーゾーテンパった。トイメン、ここで泣いてきた。ロッキーゾーの街に
あー自信はあるんですよ。なんだけどこれは高いな、高い。よし、まくろう、頑張ろう。1万点差ないしね。何2曲一本場、ドラは初、プレイヤーはシャーチャです。現在のトップは下茶です。はい、勝負の行方はまだまだ分かりませんよ。今のはね、打点がかなりありましたね。サーフィンが入ったな。日向、これで初大事にしゆいたいね。ここからが腕の見せ所。対面、いきなり仕掛けていった。マジか、初入ってたな、ショック。日向、これでリャンチャン点。方針が定まってきましたよね。チュンチャンパイが押し寄せてきている。日向、あっという間にいいシャン点だ。ツモが噛み合ってますね。親の抑え込みが入った。裏切り早いもん。果たして追いつくことができるの。ここはスルー。これは下茶の現物ですよね。ドラ来たら勝負します。あ、ドラ待ちもあり。かけます。追っかけリーチ。おー、待ちは良くないんだけどね。良くない、良くないけど叩く。出た、これは大きいよ。こんなのなかなかしないからな。親の位置を蹴りましたね。日向、これでトップに浮上しました。お見事。リーチドラドラテンパね。すごい、なんか熱戦だな。第3局、ドラはイーソー、プレイヤーはナンチャです。下茶さんいなくなっちゃった。いよいよオーラスを迎えています。日向、トップなのでここは軽く上がって終わらせたいですよね。果たしてトップを守りきることができるのか。ほんとね、ローソーでも、まあ、ピンズでもいいんですけど。つもぎりが続いてしまった。さあ、この範囲に、ひなた、いきなり仕掛けていった。これでだいぶ楽になりましたよね。染めなくてもいいんですけど、ポン材端っこのポン材を残したいので、こう打っちゃいます。はいはい、ピンズが伸びると見たんですね。親の現物。対面、ここは統一落とし。さあ、この牌はどうする。ひなた、ポンだ。ひなた、いいシャンテンだ。ストレートに引けるかな。あー、ローソーのが早かったね。少し場が落ち着いてきたか。三品が通ったね。リーチ。あっと、オヤリーが入った。オヤリーなんでね、注意が必要ですね。果たしてここをしのげるのか。待望のピッチ。先輩取ります。2番、先輩。ここはドラを引いた。ロン。下茶、これは思わぬ失点。まあ、うまく打たれてしまいました。いや、もうちょっとクラクラしますね。オーラス続行。一本場、ドラはローピン、プレイヤーはナンチャです。オーラスが続いていますが、状況はどうですか。日向、トップなのでここは軽く上がって終わらせたいですよね。果たしてこの曲で決めることができるのか。泣けないので、日向、あっと、さあ、ここはスルー。ストレートに引いた。日向、テンパった。今ね、リーチもありなんですけど、順ちゃんパイが押し寄せてきている。一手代わりピンフなんですよね、トンバじゃないから。あ、そう、これこれこれが嬉しいので、リーチはしませんでした。役割のね、誰が一番最初に仕掛けるのか。三人ちゃん、ひなた、上がりきることはできるのか。イースチーソー。もうトン一曲の時より全然もうなんか年を感じるね。疲れてた。はい、上がり、つもつも来た。素晴らしい引きを見せた。いやー、曲数が本当に多いサンマでした。こんなに濃厚で楽しむサンマ、なかなかちょっと
日向トップを守りきった。かなりこうね、疲れる、いい意味で疲れる感じでしたね。ありがたい。トップは途中ね、もうちょっと残念な報酬もあったんですけど、なんとかトップ守りきった。よかったよかったよかった、ありがとうございました。さあ今回はトップを取って、ハネマンも1回あったので全部で7回。あれデジャブじゃない、前回も7回って言ってたよね。7回で1個しか開かなかったんだよね。ビンゴになるのか、果たしてビンゴは出るのか。今シーズン行きたいと思います。1、2、3、4、5、6、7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 、5、6、
ンゴなるか。まず1個目25番出た、ビンゴ来たちょっとダメージ落ちちゃった。ソーリー、あーやっとワンビンゴ。タタラタタタ、センターラインここですね。いいと、よかった。次20番、ない次65番、あったよ。65番もビンゴだよ。来ました、縦ラインと斜めライン、こうとこうね。え、3ビンゴ今3列来てます来てます。次69、はい、連絡取れません。次37番、いらっしゃらない。次1番、ありません。最後46番、いる。リーチ増えたよ。ビンゴは増えず、リーチが増えた。46番をここ、おお、見てください、こんなに開きました。今回何個開いたの、3つ。すごい高確率だね。おー嬉しい、よかった。ということで今回このシーズン初めてのビンゴが出ました。あと3回、どんな風になるんでしょうか。ビンゴは増えるのかな、楽しみでございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。 Twitter もフォローしてね。ではまたお会いしましょう。バイバーイ。